こんにちはサウル地下鉄アチャサ駅のすぐ近くに来ておりますさあ今日はワンカルビタンと言いましてもうね武器になりそうなぐらいこんな大きな牛の骨付きカルビかドドドンと入ったスープを今からね食べに行きたいと思いますさあお店はねもう見えてますあちらです 店内はモダンでで落ち着いた雰囲気ですさあメニューがこちらなんですけれどもあのカルビ蒸しっていうのもあるんですけれども日はねこちらのカルビスープを頼みましたで種類が2本3本4本ってあるんですけどそれねこの大きなカルビが2本か3本か4本頼むんですけど私はもちろん4本にしましたよ <laughs> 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 こちらは手作りキムチやお野菜などのセルフコーナーですなんとセルフコーナーにはご飯もありましたこちらもおかわり自由ですさあすげえの来ましたよじゃん 頼んだでしょう。でもね、見て。一、二、三、四、Go! l u c k さあ、まずはちょっとスープからいただきましょうか。うちょっとスープえスーンでスクエすごい肉のさあの割合が大きいからさ、幅取るわこの肉。あ、すごい透き通ってて綺麗ですねスープ。 ほら、すごい綺麗だよ。<laughs> 美味しい。ー <laughs> ずーっと無限に飲んでられるようなスープです。しっかりとあの。 深いお肉のうまみはあるんだけどものすごくシンプルでスキッとしてます全然しつこくないよもう見た目通りの綺麗なスープですああなんかさ一口飲むことがあーああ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  ちょっと残しとととこう後でねご飯入れて食べないといけないいいいけからいやちょっとさ、このお肉の量半端ないよね、これが、えっと、4本で一番多いタイプなんですけど、ちなみにこれが基本で2本なんですけれども、とはいってもほら、こんなお肉が、いやー、あーこれが2本ですからね、すごいよ、ほら、だから女性だったら多分2本で十分かもしれない。 これいここかなこれ一番でかいやつ <laughs> すごくないうわっわっ見て見て骨からスルスルスルーってお肉がもう落ちていくいやこれしっかり煮込まれてますようわあ手袋つけてああ,あ,あ心躍ってる早く食べたくて <laughs> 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 すごいね

うわっおいしい、うん、このさあの骨離れがめちゃくちゃ良かったからかなりさとろトとロろトロに煮込まれてるのかなって思ったんですけどとろとろなんだけどちゃんとねお肉自体のねあの肉質も感じるんですよう,ーん美味うんおいしいうん うまみがさやっぱスープと一緒です,すっごい上品カルビ自体の美味しさはあるんだけどやっぱりしつこくないんですよでもちゃんと脂感を感じるっていう不思議な感じうんーこのサビってほらこの関節まわりめっちゃ美味しいのよコラーゲもたっぷりでねうんうんー <laughs> えー、ほらほんとにさこう見てこの部分があるでしょ白い部分はほんとプリップリなのでさやっぱ噛むとこの筋の中から美味しいスープが出てきます このさ、ちょうどいい脂感もいいわおいしいちょっとスープにまた浸しながらね弾力 <laughs> もねあってねおいしいわスープも ちょっとこれさ最後にご飯入れて食べるのめっちゃ楽しみなんですけど <laughs> なんか漫画にさ出てくるさお肉みたいじゃない <laughs> 漫画でこうやって食べたりするじゃん <laughs> そのさ実写版お肉みたいな感じねえすごいよねうんー 女子は2本ぐらいがちょうどいいかもって言ってたけどじゃあ私やっぱ4本だなっいこれでさ1万9000円ってさそんなに高くないですよねだってお肉すっごいもうびっしりついてるよ うん、美味しそうでしょう。<laughs> 美味しいんですよ。あっという間にもう三本も私食べてる。四 <laughs> 本目。 最後の一本はご飯と一緒に食べたいと思うので下にお肉。え <laughs> ご飯と一緒に食べたいと思います。えー、やっぱり。<laughs> OK。お肉をつけるタレあるんだけどあのねもうそのままで十分美味しいからいらなかった私はね。 ちょっとスープに胡椒だけちょっと入れようかな。これぐらいかな。お。いい感じ。さあ、ご飯。雑穀米ですね。うわあ、絶対蒸しや暑。 タンンミョンも入っ,てるっしーうーんう だけ飲んでも美味しかったんですけどでもご飯と食べるとその甘みが加わってよりなんか濃厚になるんですよ濃厚さプラスちょっとクリーミーになる感じで分もうんうんこのさ 麺がさ、スープが中に入り込んで作れてるんですよ美味しいうん。お肉だけ食べても美味しいスープだけ飲んでも美味しいご飯入れても美味しい炒めも美味しい <laughs> どんだけ美味しいっていううん。スープだけ飲んでたらもうどんどん飲みたくなるんだけど ここちょっとかましてやっぱ残しておいて最後のこの締めにご飯入れるここまでやっぱね来ないとね、もったいないうん美味しいうん。あ、もうこれですねご飯あそこセルフでおかわりし放題です 辛いから、うんうん。辛くない。うん。うんうん、当たりき、今日は。 はぎれだったうんおい <laughs> しいんだけど辛いうんこれ切って入れてもいいかもね辛いの好きな人はねご飯ちょっとだけお代わりしよう <laughs> これぐらい いや結構さお腹いっぱいなんですけど本当にスープが美味しいからなんか止まらないうんでここねスープがね思った以上にね結構たっぷり入ってますうんなんか大食いみたいに映ってますよね <laughs> 普段はそんなに大食いではないですよ お腹がいっぱいでも入るスープってすごくないですかほんとそれだけ美味しいってことですもんねうんもうね、韓国旅行に来たら日本ではなかなか食べられないワンカルミだぜひね、この本場の味を楽しんでくださいうんこの店超おすすめです